聞いた。今回はですね、お酒飲む人やコーヒー飲む人、1日2リットル以上水飲まないよっていう方におすすめな動画内容です。そういった方は実はお腹が出やすいんです。その分お腹を抑える筋肉が必要になります。もちろんお腹の脂肪を取ることも大切ですが、実はお腹を引っ込める筋肉を鍛えるだけでもお腹は引っ込むんです。いつもお腹が引き締まった状態、正しい姿勢の状態が作れてきますんで、一緒にやってみましょう。まずは寝た状態で胸を張ってお腹をぐーっと引っ込みましょう。スタート。できれば息を吐きながらお腹を引っ込めて、息するときはお腹じゃなくて肺で吸いましょう。なのでずーっとお腹を引っ込めておくようなイメージです。お腹をどんどん引っ込めます。はい、OK です。今度はお尻を上げて足ちょっと開く、おへその下からちょっと揺らしていきましょう。スタート。やっぱり内臓が下がっていると下腹がポコッと出るので、まずはねおへそのあたりをちょっと揉んでもらって緊張をほぐしましょう。ちょっと下からね上に持ち上げるイメージで揉んでいきましょう。張り戻っていきます。はい、 OK。 今度はこのまま上半身を起こして、息なくなったら帰ります。スタート。遠くに手を伸ばしてね、息なくなったら吸いましょう。お尻はちょっとね上げておきます。お腹引っ込めながら内臓を持ち上げる感じです。はい、 OK です。次はお尻を上げて左手で右の膝タッチ、次は反対です。いきましょう。スタート。お尻上げてタッチ、このまま上げたままタッチ、肘つきながらでもいいです。息吐きながら遠くに手を伸ばしていきましょう。うまくできてるか分かんなくてもね、ちゃんと膝の方向に手が伸びてればいいです。 OK。 次は膝を倒した反対に体をひねります。スマホ持ったままでもいいです。スタート。できれば息をね吐きながらひねった反対に上半身をひねる。しっかりね腹筋と腰をねひねることで筋膜リリースにもなります。筋膜剥がれるとね筋肉やわくなってね取れやすくなりますんで。はい、 OK。 で次は膝を上げたまま体を左右にひねりましょう。スタート。体を反対にしてみます。足上げるときねちょっと肘でね踏ん張ってもいいです。OK。 今度は足を曲げて体をひねっていきます。足を左右入れ替えながらスタート。片足踏ん張って片足でひねる、体は反対向き。しっかり
り腹部をひねっていきましょう。オッケー。今度は左手で右の膝を持って体を起こす。途中で足を入れ替えてキープです。いきましょう、スタート。持ち替えたら体を引っ張って、体をひねるとね、姿勢も良くなりますんで。OK。 はい、ラストは足を振り下ろしたら右抜く、振り下ろしたら左抜くっていう感じで動きます。いきましょう、スタート。足の反動で起きたら横を向く。しっかり絞りましょう。OK。息を吐く腹横筋、肋骨を締める、腹部をひねる、腹直筋を使う、この4つを意識して今回のメニューを何度も行うことでお腹周りはスッキリしてきます。やってみた方はよかったらコメントください。